大変ながらご待たせいたしました。ただいまより、名古屋サンザルボーイ取材、名乗り工場とさせていただきます。今からですね、本日、お手持ちの携帯電話並びにカメラ等でですね、動画撮影、静止画撮影していただいても構いません。またですね、ぜひお取りの際にはですね、SNS なので今日名古屋座聞いたよなんて発信していただけるとありがたいなというふうに思います。上から紙吹雪降ってきたわみたいな感じで、家帰ったらカバンの中紙吹雪いっぱい入っとったわみたいな感じで言っていただければなというふうに思います。はい、それでは参ります。あ、皆様おひねりの準備をよろしいでしょうか。ありがとうございます、よろしくお願いいたします。名古屋の城のもと巻いて降りたが遠藤寺、三座の兄貴に拾われて危ねえ道こそ外れはしたが、気づいた時には番頭の大きな幕地に乗せられりゃ、誰が呼んだか知らねえが、愛知崎っての三枚目名乗りを上げろ、名古屋三兵衛だ。得意の扇を広げては大阪一の踊り手と名古屋の三座に届かれてやってきたのが、日の元の西から東のど真ん中、一旗あげるにはちょうどいい、名乗りをあげるわ、名古屋三之助。普段ことに興味はねえ、つまらんやつにも興味はねえ、天下御免の交渉、そいつの先には遠藤寺、しょって立つ気はねえけれど、誰もやらねえご時世で、お先まっくら平成の明かりを通すはこの一円だ、名乗りを上げるわ、名古屋三座の風呂、我ら名古屋三座の風呂一円こんにちは、名古屋三座風呂一座と申します。はい、どうぞよろしくお願いいたします。はい、はい、マイクが届きましたのでですね、はい、これからはですね、あまり声を張らずに、そうですね、頑張らずに喋るゆったりとした、はい、お時間とさせていただきます。本日はですね、名古屋、歌舞伎カフェ名古屋座、はい、ご来場いただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。ご覧いただきましたのが名古屋歌舞伎、はい、福読みという演目でございまして、はい、個人の題材にした演目なんですけれども、はい、今は名古屋座でではですね、はい、この福読みともう一つスサノオと2つの演目でございます、はい、毎週、今月は5月は毎週土曜日、土曜日の夜ですね、はい、プラス3の、はい、そこ以外の会話ですね、全て作るようにと、いう演目でやらせていただきます。はい、今日あれですね、今日もあれじゃないですか、初めての方が結構いらっしゃるじゃないですか、ね、初めての方ありがとうございます。あ、でも半数近くが、はい、ありがとうございます。これね、名古屋三座風呂一座、ここのね、名古屋座っていうのは、はい、我々この名古屋三座風呂一座はもっともなんですけれども、はい、もう見ていただいた中にね、今日すごい激しいシーンが多かったと思います、はい、アクションの方は、ね、はい、それをですね、担当してくださってるのがですね、リアクトというですね、皆さんがございまして、せっかくでございますからね、はい、今日ちょっとリアクトのね、代表の手島さんにもね、一緒に、はい、ゲストトークに話をね、はい、取ろうかな、加わっていただけたらなと思います。はい、手島さんです。ありがとうございます。よっ、ありがとうございます。よっ、はい、一、はい、こっちだけメイクを取るっていう。片方だけ。それはレアですね。なんかね、不思議なお顔の。
はい、リアクトの代表手島さんでございます。はい、と申します。ちょっと初めての方もいらっしゃると思うので、リアクトさんのね、はい、紹介をちょっとしていただけたらなと思うんですけども。ですね、名古屋でアクションを中心にして活動してますアクションプロデュースカンパニーリアクトっていうのがフルネームなんですけど、まあ、基本的にプロレスはやらないです。アクション団体。プロレス団体。違います。プロレス団体ではない。あの間違ってもそこだけは勘違いせずお客さんにも帰っていただかなきゃいけないです、はい、アクション団体です。アクション団体ですね。ちゃんとして、はい、ちゃんとしてます。はい、ちゃんとしたアクションをやってみる方でございます。ね、歌舞伎、名古屋歌舞伎見に行くんだっつって家出たのにさ、はい、いきなりプロレスを見るとは思わなかった。はい、ね、びっくりしたの、本当にプロレス団体ではないんです。はい、アクションの団体の方でございます。はい、なんかどういうとこ行ったら見れるとかってあるんですか？どういうところ行ったら、基本的に僕たちがやってることは、はい、今日お子さんいないのでぶっちゃけますけど、スーツアクターです。あ、やっぱり、はい、東映様の作品だったりとか、はい、そういう戦隊ものの中に入ってるので、はい、僕らを外で見かけることはほぼほぼないです。ほぼない。ただ見たら、あ、着てるかな、いるかな。着てるんですか俺。いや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 、どうしましょう、このリアクションの広さが僕にはちょっとよくわからないですけど、あの無視っていう選択肢が一番じゃないかなと思うんですけど、はい、そうなんです、はい、そういうスーツアクターとして大体男も全員、はい、なるほど。でね、あの名古屋座の方にもですね、はい、あのアクション振り付け監修のみならず、まさか代表ご自身でこんなにですね、がっつりと出演していただけるということ、なかなかあまりない機会なんですね。本当この名古屋座に欠かせない方に、ね、なってるので、はい、ありがとうございます、はい、そんな手島さんをですね、あの招き入れて今日はね、あのトークしていきたいんですけど、ちょっと初めての方もおるので、はい、名古屋座と他の例えばあのカフェでしたり劇場だとちょっと違うよっていうところ、どういうところが違うのかなっていうのを、はいはい、まず歌舞伎カフェ名古屋座はですね、普通のカフェや普通の劇場とはだいぶ趣が異なりまして、はい、名古屋歌舞伎というですね、我々名古屋三三郎一座、さらにリアクトさんで作り上げたですね、はい、オリジナルの、いわゆる古典的な歌舞伎ではなく、はい、名古屋歌舞伎、すべてカタカナで表記してください、はい、というですね、オリジナル歌舞伎を全く新しいものですね、見ていただける。さらにですね、カフェと名が付いておりますので、はい、場内すべて飲食自由でございます、はい、お飲み物をすべてご用意して、はい、遠藤寺グルメすべてお持ち込みいただいて、はい、そうなんです、食べながら、はい、ご覧いただけるというです、ね、そうですね、なかなか普通のカフェではこういうのは見れないし、はい、普通の劇場では飲食なんかできないし、そうなんです、ましてご遠慮くださいって言われるんですけど、ね、おひねり投げたりおむこかけたりなんてことは普通の劇場でできないです。そうなんです、はい、あれですよね、今映画館とかはなんか食べたりできますけど、ポップコーンとかめっちゃゆっくりこうやって食べません。ここバリバリ行ってもらって大丈夫ですからね、もう全然行ってもらって大丈夫なんで、大丈夫ですよ、あのシューってゆっくりやるのなしで大丈夫なんで、バリバリ食ってもらって、バリバリ全然行ってもらって大丈夫、バリバリつけるせんべいとかね、もうあのバリ方のバキッて、全然 OK ですよ、大丈夫です。ちょうどね、最初にあの紹介した恵比寿屋さんのすぐそこ、めっちゃあられ美味しいんで、それ買ってきて食べてもらうのもね、ガリッガリ音出すのが食べてもらうOK なんですね、はい、俺だったらまだ携帯電話の方がよっぽど迷惑ならないんじゃないかな。そうですね、携帯電話はあれちょっとオフにしておいていただきたい。そういうシーン作りましょうか、みんなで一斉にバリバリ言わせ食べる、あ、食べるシーン、それ面白いですね、めちゃめちゃバリバリ言わせ、せんべい1枚ずつ配って、ね、そうそうですね、今から一斉に食いましょう。面白いですね。もうね、本当にアフタートーク中でもね、なんか面白いアイデアが出たらもうやってみようっていう空気にします。それが名古屋座なんで、今日見ていただいたつくよみっていう演目もですね、はい、こういう風な感じでどんどん新しいシーンがどんどん入り込まれていきます、はい、今日、見ていただいたつくよみで、俺らずっと裏から見てるんです、実はね、裏から見てて、ここはあんまりお客さんの受けが良くないなと思ったら、はい、次からないかもしれない、ないかもしれないです、で、喜びそうな、お客さんが喜んでくれそうなことを思いついたらどんどんやっていきますね、はいはい、面白いと思ったこと、そして皆さんがね、はい、面白いと感じてくれたことを常にね、意識して作っていってるんで、でね、多分一番、そういうことをね、どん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 こう考えて考えて、すぐ破壊に持っていくのがこのリアクト手島さん、手島さんですね、このリアクトさんというのはね、破壊衝動の権化みたいな団体です。うちもね、まさかこんな梁の上まで登ってなんかやってたなんてことは、こんなとこあります？上に
で自分ね、特にこの辺のお客さんとかに上に人飛んだりとか、はい、上の羽はそこにおったりとかなかったでしょう、はい、やっぱりいつか屋根を落としたいんですよね。いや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 、でも水落としたらいいですよね。水、あ、でもそうですね。あ、でもそれちょっと遊園地感覚で。そうなんですか、はい、もう縦じゃ守れないんでちょっと違うことになる。そうですよね。ちょっと掃除大変になりますけどまず最初に小屋を破壊することから着想するっていうまあ、だからこれないですね。ないかもしれない。まあ、でも本当に今のね、この話のように名古屋座っていうのはここでしか見られへんものっていうのを作っていきたいんですよ。もう今までにあるものじゃなくて、ここでしか見られへん、ここで見に行きたいっていうねものを作っていきたいんで、それには本当にあのね、あのいいチームなんじゃないかなって破壊神が多くて破壊神がいらっしゃるので破壊と想像はもう一人いったですね。そうなんです。どんどん想像していきたい。なんでね、これをちょっとね、皆さんにこれからのね名古屋でも見ていてもらいたいなと思うんです。はい、ちなみに今日は初めての方どこから見えてるんですか。今日どこから皆さんいらっしゃいましたか。市内の方。ちなみに愛知県以外から来たっていう方。県外。あ、本当ですか。今日はどこから。静岡の。あ、お遠くですね。静岡も広いですけど。ありがとうございます。あ、掛川。じゃあ花鳥園ですね。花鳥園あるとこですよね。それは隣菊川でね。そうですか。今日でご覧になったの初めてですよね、もちろん。で、我々夢たちのとこへ。ああ、そうなんですね。そうなんです。じゃあ連れてきてくれたの。ありがとうございます。そうなんですね。あ、それはそれは。あのね、今日さっき始まる前にちょっと話をしてて聞いたんだけど、今日ラジオね、はい、ラジオ聞いてきてくださった。この前のさ、ラジオ来てくださった。ありがとうございます。ラジオとかテレビとか出てくるもんですね。本当にありがたいことで。でもこれが出会いできっかけになってね、ここからまた次ね見てもらおうと思えるようにね、我々はやってかなあかんです。今日ね、せっかく初めて来てくれて、うんと思ったらね、次来てくれないですからね。でも次来たら多分もうちょっと面白くなる。もっとひどい、もっとひどい目に。もっとひどい目にあるかもしれないですよ。今度はもうちょっと大きめの盾が用意されてる。そうですね。このカッパもあるかもしれない。もしかしたら。金網作りましょう。ああ、いいですね。動物園レベル。こっち側が動物ですよ。こっち側ね。こっち側ね。何されるか分からないですよ。俺ら適当なことしてたら物投げられるかもしれない。おひねりが通る隙間だけ開けておきます。まあでもね、今日ちなみにですね、今日名古屋さんまた一つ変わったところがありまして、うん、これはですね、ここじゃなくてちょっとね、うん、そっち側のドリンクの方なんですけれども。なんだって。はい、はい、今までちょっとね、アルコールハイネケンとかしか置いてへんかったんですけど、ちょっと増えたよね。はい、そうなんです。おつまみセットが増えまして、おつまみセット、このカルパス、カルパス、あ、なんかね、このちょっとしたおつまみの乾きっていうの、はい、これミックスナッツ、はい、ミックスナッツです、はい、これがついて300円で販売いたしております。で、飲み物がですね、カロリーのこの白と、あ、冷た、いい、これちょっとダメだ、飲んだら、すいません、まだ飲んだ、はい、まあね、今まではですね、ハイネケンとか日本酒しかお酒を置いてなかったんですけど、まあ、女性の気持ちっていうのはなかなか知らないので、はい、まあ、とりあえずちょっと三之助にちょっと、はい、女の子って何飲むって聞いて、僕は割とその舌が女性的なもんが好きな舌が多いですかね。舌が女性的って危ないね、この発言。違います飲食がね、いや、飲食がね、食べ物がすごい女性的なものが好きなんで。あんた何食ってんだよ。思うんですけど、何食ってんだよ。今話してるでしょ。あ、すみません。何食ってんだよ。あと300円ちょっと払うんだよ。あ、すみません。あ、ちょっとすげえ癖ですね。カルパス美味しい匂いがすると思う。すげえカルパス癖。ちなみにちょっとあれですけれども、はい。まあ、女性にも気軽にもっとお酒とか飲んでもらって楽しい気分になってもらいたいというのと、あとこのおつまみはですね、まあ、乾きもん食べたら喉乾くでしょ。スイカが欲しいんです。はあいつはわけわからんこと喋って食うて何やってんの。たまにね、ありがとうございます。ありがとうございます。たまにね、よくわかんない、よくわからんかもしれない。はい。まあ、ちなみにですね、お酒もね、こうやってご用意してるんですけど、今日皆さんね、もう今とかちょっと結構いい感じにね、こうやっておとなしく皆さん見てくれてるんですけど、そんなんじゃなくていいですもん、全然。お酒ガンガン飲んで、ガンガン食べて、ほんでワイワイ騒いで、で OK なんです。もう全然ここで、もう今ペーダが何言ってるかわからなかったら、何言ってんねんでも全然 OK なんです。もうそういうね、自由な感じでやってもらいたいなと思ってるんで、
はい、そのためにはお酒とかをちょっと増やしてもいきたいし、食べ物とかもね増やしていけたらなと思ってるんですけど、いかんせん一座があんまりお酒を飲まないです。あんまり飲まないです。手嶋さんお酒飲む？手嶋さん飲むんですか？僕ちょっとだけ。ちょっとだけ。ちょっとだけ。あの結構なわけじゃない。あ、まあ、多少飲む、たしなむ感じですか？そうですね、割とこのスタッフさんとかもいろいろ含めてもほとんど飲まない人が多いですよね。だって本当に打ち上げとかやっても番頭か俺しか飲んでない。そうなんですよ。つまんねえつまんねえ。いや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 、でもその分めちゃめちゃ食べますから。めちゃめちゃ食べる。めちゃめちゃ食べます。俺はね、俺は食べるんだけど、まあいつすげえ飲むんですよ。そう、本当にもうね、気づいたら缶ビールプシッと開けて、ね、そうなんです。さっき開けたと思ったらもう一本開けてるのに、さっきのやつどうしたんですか、空になってるの。すごい、いっぱい飲むんね。いっぱい飲みます。ちなみに今日のお客さんお酒好きやで。お酒いっぱい飲む人。お酒結構好きやで。あ、ちょっと絶対言える単位でいいですよ。いいですよ、いいですよ。ちなみにあの普段どういったもの飲みます？焼酎。焼酎。焼酎。焼酎とかどう？焼酎どういう？焼酎は、うん、まあいいんですけど、芋か麦によりますかね。あー、なるほど。うん、芋とかを置いちゃってみんな飲んだら、うわここの劇場芋くせってなるみたいな。芋くさなんだこれ。焼酎の匂いは結構ね。はい。あ、でもうちのお父さんとかお父さんとか普段飲まないものの普段何飲みますか？ビール。あ、やっぱビールですか？やっぱビールだよ。ビールキリンですか？アサヒですか？一番すごい。なるほど。一番絞れたビールもね、置かないとダメだ。そうですね、入ってきてますね。まあ、とりあえずちょっと1個ずつ置いてって、なんか女性の方でなんかおすすめなものがあれば、はい、ちょっと今後どんどん増やしてって。そうなんです。タコスケ、ちなみにね、ワインとかどうかなと思うんですけど、ワイン飲む方とかいません？ワイン。あ、ワインが違うんですよ。ワイン飲まれるんね。ワイン飲んで、歌舞伎声でワイン飲んで、ちょっとね、カルパスもあって、ほんで、さらには、ちょっとした一口パスタとかあったらめっちゃおしゃれやね。一口パスタなんかどこですか？一口パスタ。ワインだよ。どこにか。キッチンなんかねえんだよ。あ、そっか。キッチンだよ。まあでもちょっとワインとかもね。何シャレオツなこと言ってるの？パスタ。じゃあここで IH で作れよ。違う。女性のこと考えて言うてんねん。嘘やろ。すぐね、それにどうなるとか。だって見て、女性の方多いんや。アマテラスのお料理コーナーって次でやるかもしれない。なるほど、そうですね。本番中にあの IH でパスタ作る。違う違う、板の上で何をやってるんや、アマテラス。まあでもね、ほんとそうですね、皆様が求めてるものっていうのをね、あの、なんやったらその声が一つのメニューになるかもしれないですから、なんかどんどん、どんどん言ってください。だったら、今、ピーナッツが詰まってる。ちなみに、飲み物とか食べ物とかね、結構一番メインでやってくれてるのは三平なんで、はい、これなんかちょっと意見言うのも一つかなと思います。ぜひぜひ。今日は日本酒、あの、焼酎って言ってくれた方がいらっしゃったんで、まあ、ワンカップの焼酎とか今ありますからね、ああいうの置いてもいいかもしれないですね。それも一つまたちょっと視野に入れて、ね、あ、いいですね、よろしくお願いいたします。やっていきたいと思います。はい、わかりました。はい、検討してみます。ぜひ、今後ともですね、この日々進化し続ける名古屋座、日々破壊と創造を繰り返すこの名古屋座をですね、はい、ぜひ皆様、今後ともご引きを引き立てのことをですね、何卒よろしくお願い申し上げます。ということで本日はですね、お時間となりました。今日は5月何日？20日です。5月20日、昼間後ですね。はい、キャッチ。あ、そう、キャッチ、今日ね、キャッチって、東海テレビ。中京テレビ、中京テレビ。ほらね、俺の言ったやつが正しかったじゃないか。中京テレビさんのキャッチという、番組で、18時半ごろ、我々名古屋座のですね、お話もちょこっとさせていただく、はい、特集っていうの、このハマニカソンの特集がございますので、はい、ぜひですね、あのお時間ある方は見てみたい、はい、ちょっとやってるらしいよという話を、ぜひご覧ください。はい、では、まず本日はこれきり、ありがとうございました。ありがとうございます。よいしょ。この後、夜もですね、当日券ございます。もし、昼と夜のどんな差が出ているのかな、
どんなシーンがあって、どんなシーンがなくなったかなとか、もしかしたらあるかもしれないので、ぜひですね、夜の部、当日券も本日ございます。お時間ございます方はお友達とお誘い合わせるので、ぜひご来場いただきます。あちらトリックアウター、いろんなグッズをご用意いたしました。ぜひですね、お気になった方は手に取って見てみてください。そしてぜひ、よろしければ買っていただきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。それではありがとうございました。佐藤でございました。